ずんだもんなのだ。2025年3月17日月曜日。晴れ。今日は漫画週刊誌の日。1959年3月17日に日本初の少年向け週刊誌少年サンデーと少年マガジンが発刊された日なのだ。名探偵コナン、はじめの一歩などが掲載されている。金田一少年の事件簿、早々のフリーレン大好きなのだ。みんなは何が大好きなのだろう。もう寝るのだ。